その日、人類は思い出した。奴らに支配されていた恐怖を、鳥かごの中に囚われていた屈辱を。そろそろ帰ろう。なんでここに？そんなに寝ぼけるまで熟睡してたの？いや、なんかすっげー長い夢を見てた気がするんだけど、なんだったっけ、思い出せねえな。エレン、どうして泣いてるの？壁は神の英知によって作られた。壁こそが神の御業である。何人たりとも壁を怪我してはならない。言うなよ、誰にも。俺が泣いてたとか言わない。でも理由もなく涙が出るなんて、一度おじさんに見てもらったら。バカ言え。親父に言えるか、そんなこと。何泣いてんだ、エレン。ハンネスさん、ミカサに何か怒られたのか？は？なんで俺が泣くんだよ、酒臭っ。いいじゃねえかよ。また飲んでる。お前らも一緒にどうだ。いや、あの、仕事？うん、今日はモンペイだ。一日中ここにいるわけだから、やがて腹が減り喉も渇く。飲み物の中にたまたま酒が混じっていたことは些細な問題に過ぎねえ。そんなんでいざって時戦えんの？ん？いざって時ってなんだ？決まってんだろ、奴らが壁を壊して町に入ってきた時だよ。おいって、おエレン、急に大声出すんじゃねえよ。元気がいいな、医者のせがれ。奴らが壁を壊すことがあったら、そらしっかりやるさ。しかしな、そんなこと100年間で一度もないんだぜ。でも、そうやって安心してる時が一番危ないって父さんが言ってたんだ。いえが先生か。まあ確かにな、前に先生が流行り病からこの町を救ってくれた。先生には頭が上がらねえ。でもな、それと奴らは別だよ。兵士になれば壁の補強とかで外をうろつく奴らを見かける機会があるんだが、
奴らにこの50メートルの壁をどうこうできるとは思えねえんだ。じゃあそもそも奴らと戦う覚悟なんてねえんだな。ねえな。なんだよ、もう中東兵団なんて名乗るのやめて壁工事団にしろよ。それも悪くねえ。しかしな、エレン、兵士が活躍するってことはそれこそ最悪の時だ。俺たちが役立たずのただ飯ぐらいだってバカにされてる時の方がみんな平和に暮らせるんだぞ。一生壁の中から出られなくても飯食って寝てりゃ生きていけるよ。でもそれじゃまるで家畜じゃないか。子供が勇ましいこった。何もできやしねえくせにな、ハンネス。おい、エレン。おかしなやつだな。まさかあいつ調査兵団に入りたいのか。エレン、調査兵団はやめた方がいい。なんだよ、お前も調査兵団をバカにするのか。バカにするとかそういう問題じゃ。調査兵団が帰ってきたんだ。正面の門が開くぞ。行くぞミカサ、英雄の凱旋だ。しか帰ってこなかったのか。みんな食われちまったんだろう。わざわざ壁の外に出るからこうなるんだ。モーゼス、モーゼス。息子が、モーゼスが見当たらないんですが、息子はどこでしょうか。モーゼスの母親だ、持ってこい。それだけしか取り返せませんでした。でも息子は役に立ったんですよね。何か直接の手柄はなくても息子の死は人類の反撃の糧になったんですよね。もちろん。いや、今回の調査で我々は、いや今回も何の成果も得られませんでした。私が無能なばかりに、ただいたずらに兵を知らせ、奴らの正体を突き止めることができませんでした。ひでえもんだな。まったくだ。これじゃ俺らの勢で奴らに餌をやって太らせてるようなもんだ。何すんだクソガキ。おい、なんだよミカサ。戻ってこい、ほら。
何すんだよ、薪が散っちゃったじゃねえか。エレン、調査兵団に入りたいって気持ちは変わった？手伝えよ、拾うの。手伝うほどないじゃない。ただいま。お帰りなさい。あら、エレン、今日は珍しく頑張ったじゃない。ああ。なんだよ。耳が赤かった。嘘ついた証拠、ミカサに手伝ってもらったのね。あれ、父さん出かけるの？仕事？ああ、内地へ診療だ。2、3日かかるかな。エレンが調査兵団に入りたいって。ミカサ、言うなって。エレン、何を考えているの？壁の外に出た人類がどれだけ死んだか分かってるの？分かってるよ。だったら。エレン、どうして外に出たいんだ？知りたいんだ、外の世界がどうなっているのか。何も知らずに一生壁の中で過ごすなんて嫌だ。それにここで誰も続く人がいなかったら、今までに死んだ人たちの命が無駄になる。そうか。船の時間だ、そろそろ行くよ。ちょっとあなた、エレンを説得して。カルラ、人間の探求心とは誰かに言われて抑えられるものではないよ。エレン、帰ったらずっと秘密にしていた地下室を見せてやろう。本当に？いってらっしゃい。ダメだからね。調査兵団なんてバカな真似。バカだって？俺には家畜でも平気でいられる人間の方がよっぽど間抜けに見えるね。エレン、ミカさん、あの子はだいぶ危なっかしいから、困った時は二人で助け合うんだよ。うん。どうした、異端者？悔しかったら殴り返してみろよ。そんなことするもんか。それじゃお前らと同レベルだ。なんだと？僕が言ったことを正しいと認めているから、言い返せなくて殴ることしかできないんだろ、うん、それは僕に降参したってことじゃないのか。うるせえぞ、このヘリクツ野郎。やめろ。エレンだ。バカめ、また来やがった。ぶちのめされてえのか。カモにしてやる。ミカサがいるぞ。ダメだ、ここ行け。おあいつだ、俺を見て逃げやがったぞ。いや、ミカサを見て逃げたんだろ。おい、大丈夫か、アルミ。一人で立てるよ。あ、そうか。それで人類はいずれ外の世界に行くべきだって言ったら殴られた、いたんだって。くそ、外に出たいってだけでなんで白い目で見られるんだ。そりゃ壁の中にいるだけで100年ずっと平和だったからだ。下手に外に出ようとして奴らを壁の中に招くことがないように、王政府の方針として外の世界に興味を持つこと自体をタブーにしたんだ。自分の命をかけるんだ、俺らの勝手だろ。絶対ダメダメ。そういや、お前よくも親にバラしたな。協力した覚えはない。で、どうだった？そりゃ
喜ばれはしない。だろうね。確かにこの壁の中は未来永劫安全だと信じきってる人はどうかと思うよ。100年壁が壊されなかったからといって今日壊されない保証なんかどこにもないのに。出られたとしても走れない。わかるだろ。俺が担いで逃げるよ。どうしていつも母さんの言うことを聞かないの。最後くらい言うことを聞いてよ。ミカさん、やだやだ、このままじゃ三人とも。アンネス、子供たちを連れて逃げて。見くびってもらっちゃ困るぜ、カルラ。俺は巨人をぶっ殺して、きっちり3人とも助ける。待って、戦ってはダメ。確かに、2人だけなら助けられる。でも今こそ、俺は俺の恩返しを通す。
奴らに支配されていた恐怖を鳥籠の中に囚われて